せいたしました。まもなく発車いたします。熱海行き発車いたします。熱海行き発車いたします。ドアを閉めます。ご注意ください。熱海行き発車いたします。ドアを閉めます。本日は電車遅れました。ご迷惑をおかけしております。速度を落として運転をしております。安全確保のため速度を落として運転をしておりますので、あらかじめご了承ください。この先におきまして一旦停車をいたしますので、あらかじめご了承ください。
停車しております。少々お待ちください。
電車遅れましてご迷惑をおかけしております。ただいま線路内にいくつも発見されたため、ただいま停車をしております。確認作業を行っております。少々お待ちください。今から降りるから、はい、110キロ600で降りるから、ちょっとなんかやっぱりいくつあるもんで、左線のヘビとベルの間にちょっと、ベルの間にちょっとね。降りますので言ってください。はい、お願いします。はい。じゃあ。電車遅れましてご迷惑をおかけしております。線路内に異物の確認いたしましたので、ただいま停車し、ただいま後部の社員が確認を行っております。今しばらくお待ちください。電車遅れましてご迷惑をおかけしております。はい。